庁によりますと、非常に強い台風10号は午前3時には日本の南にあって、1時間におよそ15キロの速さで西北西へ進んでいます。中心の気圧は950ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は45メートル、最大瞬間風速は60メートルとなっています。台風は今後さらに発達して進路を北寄りに変えながら、5日から6日にかけて沖縄の大東島地方に接近する見込みです。6日午前3時には猛烈な勢力となり、中心気圧が915ヘクトパスカル、最大瞬間風速は80メートルに達すると予想されています。さらに6日から7日にかけてはこの時に合意した8項目の協力プランの中に
の悪化が指摘される中、法と秩序を掲げ取り締まり強化を訴えるトランプ大統領の姿勢が保守層を中心に支持を集めていることがあると見られています。ラジオセンターに今朝入っている主なニュースの中からお伝えしました。この後台風をめぐる最新の動きなど全国のニュースは7時からまとめて詳しくお伝えしていきます。それに続いて7時25分